これさ、この、はい、なんですかこのケース。いやこれね、あのスピナーベイトケースプラムのやつで、はい、試しに買ってみたんですけど、はい、これまあこっちチャターが転がってるからひっくり返せないですけど、はい、すっげえいいっす。でスピナーベイトって、はい、スカートが水を吸っちゃって、このスカートの水がこのブレードについてブレードが錆びていくんですね、はい、これちなみにエコで使えるやつばっかりだからちょっと、はい、まあ、メガバツのやつが少ないんですけど、はい、まあ、こうやって置いておくとこのシリコンの水がブレードにつかないからブレードが腐ってこない。あ、しかもはい、シリカゲル、シリカゲルはいっぱいですね。はい、シリカゲル愛好家なんで。これプラの、これ普通に日本でも買えるんですか？日本で買いましたよ、どっかのネットショップで。あ、これはね、アイデア商品です。でスピナーベイトの軸の長さによってこれ変えれるんで、はい、でこれチャッターもつけれるって書いてあったんですけど、まあ、僕はチャッターはつけなかったですけど、はい、まあこれはいいっす。なんかかっこいいじゃないですか、スピナーベイトがって入ってて、なんか今なんだろうこのケースと思って、ね、箱好きなんで、はい、これはね、あの2020年一押し商品、多分2019年からありましたけど、ぜひ使ってもらいたいな、はい、あ、思ってます。いいでしょ、収まりよくて。いやいいっすね、まあ、今までスピナーベイトとかボックスみたいなやつもあったし、はい、まあ、こういったところに書き込みがついててこうやって入れていくのもあったんですけど、やっぱり、はい、中でばらついちゃうし水吸っちゃうし、はい、あともう同じようにこうねタックルボックスでこうやって入れていきたいじゃないですか、はい、あの収納ケースに、はい、こいつはいいです。で、まあ、これはこういう入れ方をしてたんですけど、まあ、そうですよね、はい、はい、まあ、これがエコじゃないスピナーベイトたち、はい、SV3 とか SV3、まあ、メガバス系ですね、はい、あとゲイリーバズとかそういったのが入ってまして、こっちが試合で使えるであろうと思うものたち。今年試合なくなっちゃいましたけど。そうですね、いらねえじゃん。SV3 でガツッと。あ、まあこれとしてはこっちでいいでしょ、はい、よいしょ、これこの辺ですね、まあ、このケースちょっと本当に見つけたらおすすめです。はい、プラノの名前はまあちょっと形で探すしかないですかね、あの画像とかで。3707のスピナーベイトケース、3707のスピナーベイトケース、コンビさん推奨、はい、はい、まあ見つけてください。コンクルージョンですね。コンクルージョンですね、これね。忘れてませんか。じゃあこれでもあのプランですから。コンクルージョンじゃないでしょ。これね、先気づいて、はい、世に出せたらコンクルージョン、はい、もうまあセレクトの方ですよね、はい、セレクトコンクルージョン、ちょなんかすごい感じで、いやいや、ハーフはこれ今日徹底解説しますんで。徹底解説ありがとうございます、はい、いやでも今日このハードルアー軍が火を吹きます。火は吹かないでしょこの天気じゃ。今日見てくださいほら、これ朝の火前なんですけど、はい、僕の見た感じ360度、上空に薄雲が何か所かあるだけでほぼないです。8月のこのような天気の中ハードベイトで釣れるとしたらトップウォーターか朝市だけですね。朝市も終わりだしてますからね。朝市も終わりな空気が出てますので、もうおそらくハードルアーの出番はトッパーの方だけでしょうね。とにかく暑い今日、はい、すでにもう暑い、こんなに暑いの久々ですよ。はい。